8月16日です。昨日の夜から今日の朝にかけてモザンビーク海流を、横断しました。予報では3ノットほどの予報だったんですけど、なんと 5.5 ノットほど、流れていました。あとエンジンがちょっと不調ですぐにオーバーヒートしてしまう症状があったんですけれども、サーモスタットを、分解して今のところ、完璧ではないですけどもだいぶ改善しました。アンデラも僕も元気です。2人でセールテニスするときは大きな音楽を流してリフレッシュしたりとかしながらですね、元気に楽しく、セーリングを続けています。明日から風が上がる予定です。安全第一に引き続きもう一つを目指したいと思います。